素材に直接塗れるコーティング剤ディフテック。鉄、アルミ、銅、木材、アクリル板、コンクリート、錆取り後、鉄錆など多目的に使用可能。塗った後は60秒ほどで表面のベタつきがなくなるため、砂ぼこりが上がる環境でもきれいに塗布できます。水溶性、無臭性なので安全安心。液が乾く前は水で流し落とせます。ディフテック、これが究極のコーティング剤。